いらっしゃいませ。もしもし。いらっしゃいませ。失礼します。はじめまして、リクです。はい、これ私の名刺。お名前聞いてもよかですか？ん？キリュウカズマだ。キリュウさんですね。よろしくお願いします。ああ。何頼む？乾杯。お疲れ様。何が出るかいな。すごか。今日はお仕事やったとですか？ああ。そうですか、お疲れ様。お仕事は何ばされとっとですか？ならひょっとしたら私も乗ったことあるかもしれんね。なあなあ、キリュウさんってみんなに頼られるタイプやろ。そうだな。やっぱりなんかそげな感じがしたっちゃね。なあ。なんかね、キリュウさんと私似とうかもって思ったと。え？実は私みんなからしょっちゅう相談ば受けたりしとうとよ。リクさん相談室とか言うてくさ、すごかろう。ひょっとしてお金とか取らんですよ。仲の良か友達の相談ばっかりやし。それじゃあ
キリュウさんからだけは徴収しちゃるけん。おいおい、そうだ。え、どげん意味ね。博多男はシャイな人間が多かけん誤解されることもあるばってんが、本当はみんな誠実で優しか。深く話してみれば気さくで楽しか人が多かとよ。それが人間の深みってもんたいね。なるほど。ばってん、こげんして考えてみると、キリュウさんって博多もんの気質に近かね。え？そうて、シャイやけど実は優しかし、話してみると温かか。ほら、同じやろ？なるほど。そっか、キリュウさんは博多もんやったっちゃね。だから私と気が合うっちゃん。おいおい、そらそうやけど、博多に住んどわけやけん、もう立派な博多もんたい。ん？大事なのはハートやけん、博多が好きならそれで博多もんたい。わかった。やっぱり桐生さんってしっかりしとうね。話もすごくハキハキしとうし、仕事は完璧にこなしとうごた。いいや。へえ、そげんですか。ん？私ね、一見完璧で隙がなかけど、ちょっと抜けとうって人がこのみたい。ひょっとしてかもね。嬉しか。いや、またまた、そげんしてそっけないふりしとうところもよかね。まったく。何頼む？はーい。待ったなしやけんね。しやけんね。キリュウさん、こっちの人やないと。ああ、そらそうたい、東京の言葉使っとうやろ。よその人かどうかすぐわかるとよ。そうか。ああ、そうやね。いろんなお客さんが来るけん少し意識しとったい。地元の人やなかったら聞き取れんかもしれんけん。どうだ。そげんこつなかよ。キリュウさんには絶対聞き取れんばい。急にそげんこつ言われても先生のごたは一応しきらんよ。は？どげんしたと？そげなポカーンとした顔ばして。キリュウさんが聞きたかいいしゃけん、おせがせしゃべっとっちゃろうもん。嘘やろ、今だってポカーンとしとったやないね。おいおい、ほんとね。ああ、
得した気分やね。たまには方言丸出しで喋ってみろかいな。そろそろお時間となりますが、ご延長で。そうだ。聞いてどうすると？いや、なんかいやらしか。おいおい、普通にパジャマで寝とうよ。ちょっと大きめんやつ。おお、なんかやっぱりいやらしか。あ、やだ、キリュウさん。ほっぺたにご飯粒ついとよ。なんだと？あ、私が取っちゃうよ。頼む。じゃあ動かんどってね。取れたばい。キリュウさんも結構お茶目なところあるとやね。いいや。じゃあ今度から気づいても教えてやらんよ。ちょっと待て。じゃあそん時は私が取ってあげるけんね。ああ、だけんでわざとご飯粒ばくっつけて混んでくださいよ。毎回ご飯粒ばつけてくるお客さんとか面白すぎるっちゃけど。じゃあ今度来るとき期待しとおけんね。グラスの空いとるやん、飲まんと。乾杯。お疲れ様。何が出るかいな。あ、そうそう、ちょっと聞いてくるんですか。なんだ。前のお客さんがね、ここに来る前に豚骨ラーメンば食べてきたって。俺もだ。やだ、ちゃんとブレスケアしたと。あんまりこっち向いて話さんどってよ。そういえば、そうそう、もう最悪とよ。いいや。博多名物って言うとは分かっとばって。何も屋台でせんでもいいやない。匂いのほんとすごかとよ。酒臭かとは我慢できるとですけど、あの匂いだけはどげんしても無理。どうだ。豚骨のために引っ越しすると。ああ、それはそうやけど、実家を出るきっかけが豚骨だなんて、なんか情けなか。それじゃあ。わかった、ちょっと考えてみろ。東京や大阪に引っ越すとも結構よかかも。
と？暇やけんよかよ。私ね、ショッピングするのが水筒っちゃけど、最近それでよう失敗しようとよ。え？つい買いすぎてから、後でめっちゃ後悔するとよ。待って、服とか買うたのに、まだ一度も着とらんやつとかあるとよ。何？やっぱそげんやろ。あー、自己嫌悪や。最近はなるべく休日も外に出かけんようにしとうと。そうすれば物買わんで済むけんね。そうだな。そうやね。バッテン、それじゃストレスが溜まってしまうやろ。それじゃあ、昔水泳やりよったけど、今やるなら水着新調せないかんし、プール代もかかるけんね。そうやね。じゃあ久々にやってみろうかな。キルさんも一緒にするね。いや、そろそろお時間となりますが。かしこまりました。キリュウさん、よかったらまた遊びに来いよ。ほんなこつしたら待っとうよ。キリュウさん、したらまた後でね。